くしゃみの時速は300キロ。でも、怖いのは音だった。くしゃみの音、実は声じゃない。正体は空気の爆発音。その音の大きさ、最大で90デシベル。これはバイクのエンジン音や地下鉄のホームと同じレベル。アメリカではくしゃみがうるさすぎて裁判沙汰に。あなたの周りにも爆音くしゃみの人いませんか？コメントで教えてください。